心霊になるのかな。子供の頃不思議な経験をしました。小学校5年生の時、当時私はど田舎で暮らしていました。小学校は統合され、登下校はスクールバスでないと通えないようなところ。スクールバスが止まるのは廃校になった小学校の校庭。初冬のある日、いつものようにスクールバスで下校しました。バスを降りるとそこに子犬の遺体がありました。雑種だったのかな。全身茶色い藁みたいな色で、獅子の先と尻尾の先が白くて、鼻の周りが黒い子犬だった。死んだ子犬が不憫だった私は、とっさに校庭のどこかに埋めてあげなきゃと思い、子犬を抱きかかえました。子犬のお尻や鼻、口から体液や排泄物が漏れてきて、運ぶのに時間を要しました。校庭の隅に埋めようとしましたが、長年踏み固められたそこはちょっとやそっとじゃ掘れません。埋葬場所に困り、たった一人で子犬の遺体を抱え、あっちへうろうろ、こっちへうろうろしていました。ようやく見つけた埋葬場所は、校庭内にある町民体育館の脇でした。砂利を一つ一つ手で退けて、木の枝を持ってきて、必死に土を掘り、近所のスーパーへ行き、子犬がギリギリ入る大きさの小さい段ボールをもらい、その中へ子犬を入れました。段ボールを羊に見立てたつもりでした。子犬を入れ、お花も一緒に入れてあげたかったんだけど、なんせ初冬、枯葉は落ちてても雑草の花一つ咲いていなかった。悪いとは思ったけど、近所の家の庭先から道路に伸びている花の咲いた庭木の枝を一本黙って拝借して、段ボールの羊に入れて埋葬した。土をかぶせて手を合わせて私は帰宅した。その日は確か中市の発売日。ランドセルを置いてそのまま本屋へと向かった。なんだろう、ふとした瞬間に子犬を埋めた町民体育館の方に目が行った。すると私をめがけて一匹の犬が駆けてくる。まっすぐに私に向かって、町民体育館から農閑期の畑の中を駆けてくる。私はその犬があんまり可愛くて、そのままその場で立ち止まり、犬が私の元まで来るのを待っていました。その犬はさっき埋めた犬とそっくりのうり二つ。あ、死んだ犬の兄弟かな。そうに思った私は、捨てられちゃったの？お前の兄弟は先に死んじゃったよ。このままじゃお前も死んじゃうかもしれないな。うちで飼ってあげたいけど、うち団地だから飼ってあげられないんだ。ついてきちゃダメだよ。飼ってあげられないから遊んであげられないよ。こんなようなことを子犬相手に言ってた気がする。構わないように、触らないようにして本屋に向かおうとするのだけど、子犬は笑顔のまま私の後ろをついてくる。本屋までの道のり、田舎のメインストリート、車が通るからこの犬も惹かれちゃったりするかもしれない。そう思うと本屋に行けなくなってしまった。もういいや。私は中市を諦めて子犬と遊びました。両親から、犬は人に懐く、飼う気がない、飼えないなら構ったり餌をあげてはいけない、そんなことをしたら逆に犬がかわいそうだと言われていたのですが、足元でお腹を見せて触ってって顔してる子犬を触らずにはいられなかった。門限の5時半ギリギリまで子犬と遊んだ。走ったり子犬を撫でまくったりした。そろそろ家に帰らなきゃ、そう犬に言うと、犬は笑顔のまま町民体育館に向かって走っていった。ちょうど犬と遊んでいたのは農閑期の畑のど真ん中、町民体育館が子犬を埋めた場所がよく見える場所だった。町民体育館へ走っていく子犬、何度かこちらを振り返っていた。その時、なんか頭の中で何かよぎった。あの子、埋めた子だ。そう思った瞬間、一緒に遊んでいた子犬があの死んだ子犬を埋めた場所に立っているのが見えた。ドキドキした。本当に自分の体が心臓なんじゃないかってくらい全身で脈を打ってる気がした。次の瞬間、遊んでいた子犬が消えた。目の前でふっと消えた。
埋めたお礼をしに来てくれたのかな。忘れられない子供の頃の不思議な経験。